老健船橋光陽です。令和6年度介護報酬改定の短期集中リハビリテーション実施加算についてお話ししていきます。概要です。短期集中リハビリテーション実施加算について、効果的なリハビリテーションを推進する観点から以下の取り組みを評価する新たな区分を設ける。あ、原則として入所時および月1回以上ADL 等の評価を行った上で、必要に応じてリハビリテーション実施計画を見直していること。い、案において評価した ADL 等のデータについて LIFE を用いて提出し、必要に応じて提出した情報を活用していること。また、現行の加算区分については、新たな加算区分の取り組みを促進する観点から評価の見直しを行う。単位数です。改定後、短期集中リハビリテーション実施加算1については1日258単位、短期集中リハビリテーション実施加算2については1日200単位に変更となります。算定要件です。短期集中リハビリテーション実施加算1については、入所者に対して医師または医師の指示を受けた理学療法士、作業療法士もしくは言語聴覚士が、その入所の日から起算して3月以内の期間に集中的にリハビリテーションを行った場合であって、かつ原則として入所時および1月に1回以上 ADL 等の評価を行うとともに、その評価結果等の情報を厚生労働省に提出し、必要に応じてリハビリテーション計画を見直していること。短期集中リハビリテーション実施加算2については現在と同じ算定要件となります。以上で短期集中リハビリテーション実施加算についての説明を終わりにします。ご視聴ありがとうございました。